こには登らせないよと。抑えきれないこのクション。こんな昨日までと全然大違いだ。今日からちょっとすごいや。間違った。くしゃみしたいけどこんなところじゃ。いけた。ごめんなさい、ちょっとコントローラーから手が離せないじゃん。危なかった。間に合わなかった。あ、見えた。いて。うん。やばい、くしゃみ出る、許して。ごめんなさい。ちょっと難しいっていうのがある。ごめん。やばい、くしゃみ出る。ごめんなさい。